のご協力のほどよろしくお願いいたします。まず最初に大会の辞表、それでは改めまして明けましておめでとうございます。おめでとうございます。所長より大変ご苦労です。ただいまより新年拝賀式を開催いたします。よろしくお願いします。参拝を行いたいと思います。口調に合わせて一緒にお伺いいたします。異例二拍手一礼でございます。早朝寒い中、拝賀式に参加いただきましてありがとうございます。昨年中はいろいろとお世話になりました。今年も皆さんの役も残すところわずかとなりましたが、私たちも横須賀町のために頑張りたいと思います。協力の方よろしくお願いいたします。続きまして、挨拶の振興協議会の鈴木さん。皆さん、お疲れ様でした。おめでとうございます。おめでとうございます。昨年中はいろいろお世話になりました。おかげさまで、この道区、運動会も、総合優勝連続ですることができましたし、来年、本年度は、なんとか、沼津町の、中央病院ですか、一地区が決まりましたので、振興協議会といたしましても、いろいろ話し合いを持ちまして、皆様のお役に立ちたいと思いますので、どうかご協力のほどよろしくお願いします。よろしくお願いします。農協委員お世話になっています。皆さん、おめでとうございます。輝かしい新年をお迎えのことと、このように喜びを申し上げます。昨年を振り返ってみますと、台風こそ少なかったわけでございますが、3年余りにわたっての民主党の政権下で、経済もそして財政も破綻の寸前ということでございます。昨年末第2次の安倍政権が誕生いたしまして、今年は3年ぶりで景気が良くなることをご期待申し上げたいと思います。また世界に目を向けてみますと、ロシア、韓国、そして中国と領土問題でかなり厳しい局面がございます。日本は平和国家でございますので、武力に頼らずに安倍内閣は平和的に解決されることをお気に入り申し上げます。また TPP という問題もございまして、日本経済そして日本の農業、大変影響があるかと思います。これもですね、安倍内閣に気にするわけでございますが、良い方向に向かいますようお気に入り申し上げます。また地域農業のますますの発展、そして町民の皆さんのご健康とご多幸、お祈り申し上げまして、はやはや簡単でございますが、年頭の祝辞とさせていただきます。本日は誠におめでとうございました。ありがとうございました。同じく農業委員でお世話になってたんですが、恵子さんにしてください。おめでとうございます。おめでとうございます。皆さんにとって今年がいい年になるようお祈りいたします。よろしくお願いします。ありがとうございます。万歳を行いたいと思います。京子さんの発言でしょうか。もう皆さん明けましておめでとうございます。25年を迎えまして、横須賀町ますますご発展と皆様のご健康を祈願いたしまして、万歳三唱お願いします。横須賀町
万歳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 どうもありがとうございました。閉会の辞を、あの書記を小野千鶴さんお願いします。以上をもちまして新年拝賀式閉式といたします。